かいないの? Un dinosaurio. Y tenía mucha hambre. Oh, oh, me va a comer. Mm. あのガキめ、早速くたばっていないだろう。これでくたばるようだったらそれだけのガキだったということだ。なんで俺様がこんなことを。これは凄まじい木の塊だ。余ったれたことを抜かすようなら叩き直してやるぞ。おお、なんというパワーだ。これは凄まじい木の塊だ。面倒をかけさせやがる。弱いままでは死ぬということを分からせてやる。調子がね。やあ。雑魚がいるようだな。すぐに片付けて。
雑魚がいるようだな。すぐに片付けてやる。その程度だったか。チッ雑魚がいるようだな。雑魚がいるようだな。すぐに片付けてやる。その程度だったか。これは凄まじい木の塊だ。おお、なんというパワーだ。人間の村だ。あのガキを鍛えるには邪魔になるかもしれんな。いらっしゃい。毎度いろいろあるよ。毎度やあ。こんにちは。よっ。休憩が必要な頃合いだな。
やあ。よ雑魚がいるようだな。雑魚がいるようだな。¿Qué pareció? 雑魚がいるようだな。いつでもいいぜ、かかってこい。その程度だったか。こんなことをしている場合ではない。雑魚がいるようだな。すぐに片付けてやる。そのごときでは俺は倒せんぞ。¿Qué pasa, gente buena? 今のあいつには荷が重いか。始末するしかないようだな。Me voy a reventar la vez.
ザコが手間を取らせやがって。どれだけ嫌がる。No, me han pegado. ¿Se le onda así o qué pasa? ¿Por qué no hace nada? ¡A la paliza!一度休憩した方がよかろう。Está muy guapo este juego, ¿eh? Venga, dale, cabrón, ¿por qué no le das? Vamos a los inevitables. Dale caña, brother, dale caña. No. Palizón, ¿cómo me muevo, gente? Un espectáculo. 終わりだ。Está hecho. さて、あの泣き虫のクソガキはどうなっているか。追い詰められて少しはマシになっているといいがな。¿Dónde está Songanda? Ah, sigue ahí arriba en la montaña. お腹すいた。お腹すいたよ。あのクソガキ。だがサイヤ人どもと戦うには戦力がまるで足りん。あいつの潜在能力にかけるしかない。一度きりだ。今回だけは食いも。この辺りにありそうな食い物は
リンゴくらいか。どこにある？ Manzana verde. ほっせ！一つでは足りんか。この辺りか。これだけあれば十分だろう。雑魚がいるようだな。いつでもいいぜ、かかってこい。卵ごときでは俺は倒せんぞ。クソガキめ、世話焼かせやがって。怖いよ。お腹すいたよ。あ、リンゴだ。リンゴが落ちてた。ラッキー。あれ、なんで夜なのにこんなに明るいのかな。La luna llena. はあ、 Oh, oh. お月さんか。うわあ、まん丸だ。僕満月って初めて。なんだ？ Buah, combate épico, señores. A ver cómo mato yo a este dinosaurio. Me mato. 変身だと。これがサイヤ人の力なのか。ズワリー！なぜあのガキが大猿に。 Le cañan porque se queda despillado, tío, no sé. Oh, qué hostia. Muerto. ¡Wow! Era paliza, señores. ¡Wow!
とんでもない破壊力だ。これではサイヤ人が来る前に地球は壊滅だ。月が深淵を描く時こそが我々サイヤ人の本領を発揮できる時ではないか。そうか、満月だ。Ah, ya no hay luna llena.まさか変身するとはな。サイヤ人の血か。変身するには満月と尻尾が必要らしいな。尻尾も取ってしまうか。服と剣ぐらいはサービスしてやるか。俺は自分の修行をせねばならん。もう行くぞ。Y un nuevo traje. 貴様が6ヶ月の間ここで無事生き延びることができたなら、このピッコロ様直々に地獄の特訓をしてやろう。死んだ方がマシだったと思えるほどのな。覚悟しておけ。Es un profesional.お腹空いてきたな。木の実ばかりじゃお腹いっぱいにならないよ。はあ、お肉だ。何かい。Ah, no puedo volar. お肉なんてどうすればいいんだろう。魚 No だ puedo volar. 釣りすればいいけど。いいよ。はっ。母さんの肉まん食べたいな。力が湧いてくる。お腹ペコペコだよ。Y como mola con Wanda. なんだおみやは。いやー、見れば見るほど若い頃の悟空そっくりだなんや。ってことはもしかしておみやが悟空の息子？うん、僕孫悟飯。そんではやんじろべ。悟空のやつとは腐れみてえなもんだないや。心に目つけられるとはおみゃーも大変だないや。いやな、俺もうブルマからよ。孫君の息子がさらわれて大変なのよ。助けてあげなさいよ。 Mira, ven. Ven un momento. Ven. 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 Ven que te voy a decir una cosa. Ven. Ven. Ok. なんてガミガミ言われてまってよ。助けに来たでも迷ってまってな。全然おみやが見つからなくて困っ。もう帰ろうかと思ってたところだったから、おみやさんラッキーだったなんや。
ここじゃ飯にも困るだがや。まあこの肉は俺の昼飯だからやれにゃけどな。俺が狩りを教えてやるでよ。助けるってそういう。そりゃそうだ。おみゃを連れ返したりしたらピッコロに殺され。とにかくそういうわけだ。狩りのコツはちゃんと教える。狩りのコツはこんなもんだぎゃ。そんじゃ早速実践だぎゃ。おみゃには言う通り狩りをしてきてもらうでよ。鹿は果物のなってる木の近くにおるでよ。Vale, perfecto. やじろべえさん、鹿をうまく捕まえたいなら後ろから近づけって言ってたな。よーし。Estamos jugando de casa. 鹿に見つかったら逃げられちゃうぞ。Me hace trapo. Ojo de uno. 鹿に見つからないように Vale. 後ろから近づかないと。よし、ちゃんと全部捕まえたぞ。いいよ。これなら大丈夫だわ。おみゃなら一人でも生きていける。帰っちゃうの？これでもよ、今神様んとこで修行してるんだ。あんまり長いこと抜け出してると怒られるでよ。そろそろ一度戻らにゃならんのよ。そうだったんだ。そんじゃ元気でな。すごい人だったな。食べるものはなんとかなりそうだけど、早く帰りたいよ。Claro, pero... No puedo. Aquí. Ah, me lo quito. Esto lo pongo aquí. Ah, ahora me deja. ¡おめえも来てえたら強くなれっぞ。そんな。Sí, no queda más. Sería... Bien. El señor McEnroy.
más.なんだ。サイヤ人どもはまだ来ていないというのに強いパワーを感じる。確かめてみるか。孫のやつが生き返ったわけではあるまい。まだドラゴンボールが使われた様子はないからな。Este menú de... de menú este de tutoriales.どこのドイツかわからんが、敵であれば倒すだけだ。雑魚がいるようだな。すぐに片付けて。卵ごときでは俺は倒せんぞ。手合わせするとなれば、俺の修行の成果を確かめるのにもちょうどよかろう。
Hostia, que ven. ¿Qué tal? ¿Cómo andas? おい、うわ、ピッコロ。貴様なかなかの力をつけたようだな。ああ、神様のところでそうだ、ちょっと修行の成果を試させ。その様子ではやる前から結果は見えているがな。仕方ないだろ。俺は一度魔族に殺されてるんだから、魔族は苦手なんだ。情けないやつめ。だったらその少年ごと叩き潰してやる。かかってこい。くそ、俺だって。 Sí, sí, te voy a reventar. そうか、貴様とは一度手合わせしたことがあったな。そうだ、昔天下一武道会でな。どれほど成長できたか確かめて。どうしたその程度。また雑魚と呼ばれたいのか。俺を見くびるなよ。なるほど、技、動き、そしてタフさはなかなかだぞ。俺だってあれからも修行を続けてるんだ。やっぱり強い。貴様の力は大体分かった。少しはやるようになったか。貴様の修行は間違ってはいないらしい。俺だってやれる。二度と死にたくなければもっと鍛えるんだな。そうすれば多少の戦力として期待してやる。くそー、見てろよ。俺だって悟空と同じ無天老師様の弟子だ。絶対もっと強くなってみせるぜ。これは凄まじい木の塊だ。はあ。Ese gancha no. Menitas.
ピッコロ。やんちゃ。俺の感じたパワーの持ち主が貴様だと。そういえば今は共闘してるってクリリンが言ってたな。そうだ、よく考えたらちょうどいいじゃないか。ちょっと修行の成果を試させてくれよ。何？死にたいのか貴様。神様の神殿で厳しい修行をしてきたんだ。そういうことか。卒業試験に自分より強い相手と戦うよう言われてな。だが今の俺ならあんただって倒せるはずだ。いつまでも悟空に先を越されてばかりの俺じゃないぜ。修行の成果を見せてやる。うん、死んでも知らんぞ。貴様は俺を知っているようだ。お前が悟空と戦った天下一武道会に俺だって出ていたんだからな。なあ。ジュワリそうだ、思い出したぞ。人間の姿を借りた神に負けた男だったな。No, no, no, それも言うな。自分の力不足を思い知る。くそ。no, escapa. ¿Qué coño está haciendo esto? No. 力の差を思い知ったようだな。Parita. おかしいな。こんなはずじゃ。バカめ、貴様が修行して俺様が遊んでいるとでも思っていたのか。少々強くなった程度で俺様に勝てるわけがないだろう。言われてみりゃそりゃそうだ。命があるあたり成果はゼロではないだろう。一から修行をやり直すんだな。ちくしょう。見てろよ、俺だってやってやるからな。これは凄まじい木の塊だ。ちくしょう。雑魚がいるようだな。¿Qué es eso? Dame. Dámelo. Suelta. ¿Y es eso? Vamos. Ahora encuentro.
Así que